いい感じっすね。一切くっついてない。一切くっついてない。あー、マヨネーズだね。決まったね。決まった。いやー、こうだ。ああ、ああ、こうだ。ああ、それ絡めて。これだってもうこんなの。ああ、そうそう。こんなんもう。食べて。やばいやばい。いただきます。どう？
じゃあ言っとく。寝てるみてえだよ。そうだよ。寝る間も惜しんで遊んでるから。完璧じゃん。来たよ。大物。曲がってるかな。あ、ポカちゃん。来ました。ポカちゃん。あぶち。バーンいっちゃったよ。あぶちが。おお。どうした？腰？なんで腰が痛い？あれ、なんで俺腰痛いですか？いや知らないね。知らない。なんで腰痛いん？あれしたんで。いや何を？あれしたら俺があれだったんですよ。何もしてないよだって。あれしてたん？あれしたんですよ。そうなの。あれしたんですよ。じゃあしょうがねえか。Everybody's walking toward the dead road on a place in a foreign world. I was made to fall in love with you. I was made to fall in love with you. いや今日最高だったよ。Sticking to the roads that we had lifted. Summer eyes had left this place. And everything I wanted to give you has been broken on your face. I was made to fall in love with you. I was made to fall in love with you. よっしゃ。じゃあスイカ割りじゃんけん。一番勝ち行こう。一番勝ちが行くよ。じゃんけん勝った。最初はグー、じゃんけんぽい。ゆうと宇佐美さん。いいよ行っちゃって。最初はグー、じゃんけんぽい。あいこうでしょ。あいこうでしょ。じゃあゆうくんのスイカ割り行こう。まっすぐ。とりあえずまっすぐだよ。まだ全然まっすぐだよ。ちょい左。あ、これいけるわ。これ一発でいけるわ。ちょっと左。5分左。あー、じゃあもう2分ぐらい左。もうちょっと、もう一歩前だよ。もう一歩前出て、あ、いいんじゃないちょい左かな。割っちゃいますよ。いや、いいんだよ。割ってほしいんだよ。割ってほしい。そう。これでガチで割っていいやつだから。大丈夫か？ああ、でも、ユウの振り幅だとそれか。ああ。ちょい右だな。ちょい右。で
でもう一回振ってみて。あー、どうだろうな。いや、とりあえずこれで行ってみて、ダメなら違う、次の人だから。おろす位置そこな。おろす位置、もう一回。じゃあそこに振るとしたらまっすぐ向いてまっすぐ向いて。今、ちょっといいですかじゃあ、うん。ちょっといいですかガチやるとしたら、ガチやるとしたら。ああ、いい。ドンピシャじゃないのこれ。ドンピシャじゃないのいいんじゃない行こういい行っちゃおう行っちゃおうよし、ゴーせーのナイスナイスナイスヒットうん、いいよ最高だよいや、久野が買ってきたことないのがあるよいや、一撃いったね。で、それ割ってく切って志村で行こう。でももうまだいける、まだいける。志村、もう志村食いで行こう。もうそれ誰も食わないからね、それ、金井がそんなんやったら誰も食わないんだから。行っちゃっていいよ。ああ、種、今する種はいいけど。20分その辺すごいよ確かにすごいよかなその辺すごいよどうせならもう美味しく食べてゆっくりで辛いゆっくり味わって食べてせっかく久野が買ってきてくれたんだからそう感謝本当に食べ物に感謝してゆっくり味わって食べてくれるデザートだから辛いよスイカはああそうだから本当に慌てないで食べてもう顔で食ってる顔で口じゃないよもう顔で食ってるよそれいや慌てなくていいから本当にスイカは逃げないんだからもうそれ金井しか食わないんだからいいんだよゆっくり食えばいや誰も取らないよ大丈夫だよ大丈夫取らねえからゆっくり食えばいいよ別にもう味わって食べていいようん